医療機関のお役立ち情報をお伝えするルビーチャンネルようこそ。こんにちは、川村慎也です。8月10日のですね、注意教の時にですね、オンライン資格確認の点数がですね、今年2022年の10月から変わりますよということが確定しましたので、今日はその内容、点数のお話とですね、でオンライン資格確認の導入に際する補助金の内容も変更となってますので、そのお話をいたします。でちょっとあらかじめお伝えしておきたいことが2点ございまして、まずですね、オンライン資格確認の情報を流すとですね、その質問とかが結構ダイレクトに来るんですけれども、私もお答えできる範囲ではお答えするんですけれども、公的な窓口というのがしっかりこう立ってますので、そちらに直接お問い合わせいただくとありがたいなという点とですね、今ですね8月12日にこう撮影をしておりますので、割とほやほやな情報をかき集めてこうお伝えしている感じになります。でもしですね、私の言い回しの違いとかがたまにこうあったり、それが気になる方もいらっしゃるみたいで、そういったところがございましたら、ぜひですね、コメント欄とかで、あとはお問い合わせ欄とかでいただけましたら、概要欄でそれをしっかりこう訂正したりですね、解説したり修正情報流しますので、よろしければですね、概要欄の方もセットでチェックしていただけるとありがたいです。それではですね、8月10日のですね、注意喚の資料をもとに解説をしていきたいんですけれども、この医療 DX の基盤となるオンライン資格確認導入の原則義務付けということで、令和5年の4月からですね、原則として義務付ける、要するに2023年4月にですね、オンライン資格確認が義務化となるわけですね。そうしますと、以前にも解説したんですけれども、オンライン処方箋も始まりますので、いよいよ医療 DX が制度として進んでいくのが2023年の4月ということになりそうだなというところになります。これはですね、6月のですね、骨太の方針で、健康保険証を原則廃止にするということが打ち出されてますので、もう医療機関さんはですね、もう原則マイナンバーで保険の状況とかですね、いろんな情報を入手してくださいねという形がいよいよ加速していくということなんですね。じゃあ10月からどのように変わるかというところなんですけれども、資料のですね、2、オンライン資格確認等システムを通じた患者情報等の活用にかかる評価の見直しというところがありまして、令和4年4月からですね、それが適用されますということで、どう変わったかというと、今ですね、初診料って書いてあるところが、これが削除になりまして、新たにですね、このですね、医療情報システム基盤整備体制充実加算1、それから2っていうのもその下にあるんですけれども、これになりますよということです。でこれがどのように変わったかっていうのをちょっと分かりやすく表にいたしました。そちらがこの表なんですけれども、まずですね、資格確認が対応しているか未対応かというところで分けてまして、未対応の方は青が今現在、赤がですね10月っていう横軸なんですけれども、いずれにしても点数は取りません、取れませんという形です。これ初採診ともにです。では対応済みでマイナンバーで資格確認をした人の中で、初診と再診に分かれるんですけれども、初診の方今は7点取れますけれども、10月からは2点になります。再診の方今はですね4点取れるんですけれども、これは0点になります。この保険証を持ってきた方なんですけれども、初診の方3点今の段階では取れます。ただしこれ米印で書いてあるんですけど、オンライン資格確認で情報を入手した場合ですので、保険証を持ってこられた方は点数取ってないところもあるんじゃないかなというところで、3点は0点かもしれませんね、ここは。でそれがですね4点ということになります。これは資格確認が整備されてれば情報入手するしないに関わらず、4点ということと読み取れます。で最新の場合はいずれにしても0点ということで、要するにマイナンバー持ってきた人の方が点数が安くなる制度になりましたということが10月から変更になります。で実際ですね、どれくらいの医療機関さんが今ですね、これ現行の制度を利用しているのかというとですね、これが資格確認の導入状況で7月31日の状況で、これ診療所のデータです。カードリーダーを申し込んでいるところが 50.6% というところで、運用が始まっているのが 17.5% ですから、もうほとんどのところがこれからっていう感じなのかなというところです。なので、そういった皆さんはですね、この10月からのものにこう合わせていろいろ準備をこう進めていくことになる方も多いのかなというところです。続きまして、補助金の内容も変わりますので、ちょっとその解説をしていこうと思うんですけれども、こちらもですね、その注意教の資料からなんですけれども、令和4年の6月7日から令和4年12月末までに顔認証付きカードリーダーを申し込むとともに、令和5年2月末までに
システム事業者との契約を結んだ医療機関薬局について補助内容の見直しを行うということです。まあ今8月なのでちょっと遡ってですね、6月7日から申し込んだ方についてはですね、どう変わったかというと、ちょっと診療所だけの解説にしますと、1台は無償提供、これは変わりません。今までは32万1000円が上限でした。でもっと詳しく言うと42万9000円が上限で、その4分の3が補助ですよということなんですけれども、新しくなった方はですね、42万9000円を上限にですね、補助がされると。まあ要するにこの4分の3っていうのが、まあ事実上撤廃されたような形になります。はい、いかがだったでしょうか。これから医療 DX っていうところがいよいよまあ進んでいくんだなというところになりまして、まあ以前お伝えした電子処方箋とかですね、いつものあの人大西さんと解説したですね、これからどういう風になっていくのみたいなところを踏まえてですね、ちょっとやっぱり医療 DX っていうところに皆さんがちょっと目を向けていく、で国は何をしたいのかなっていうところも踏まえて、やっぱりこう医療経営の頭の片隅にはこう入れておく、まあ、要するに5年後10年後の未来がどうなってるかっていうのをやっぱりある程度見据えながら経営していく必要がありますので、まあ、その中でやっぱり医療 DX っていうのは外せないところになっていくのかなというところになります。今後もですね、まあ、こういった制度の変化とかですね、補助金の内容とかですね、そういったところがあればお伝えしておきたいと思いますので、ぜひですね、チャンネル登録としていただいて応援していただけると幸いです。それではまた次回。